あ、こっち向いてる。いい感じ。かっこいいですね。モデルになれるか。かわいい。前髪がクロンってしてるんだけど。名前がちょっと近すぎだな、これは。近すぎだな。あちゃ、近すぎ。どうだこれね、暗いんだよね。ちょっと離れたらこれは。かわいい。ちょっと素晴らしいね。あったかいね、あーちゃんね。かわいい。何この顔、何ですか。似合ってますね。ヘンゼルとグレートル。なんか首の大きさもちょうどいいかも。突っ張ってる感もないし。歩いていきましたよ。これをたどったら家に帰れるの。お尻もいい感じですね。あ、ぴったりだ。少しふわっとゆとりがあるから、ちょっとあったかい。これ。あ、首ね。首をつけてみるというのも。首だよって。試しに首つけてみる？うん。これ首どうやってつけた？こっちが上か。うん。かぶせて。あまりにもね、ちょっとね、真っ白すぎてね、すごいど、滑り台になってるんですけど、滑り台になってるんですけど、うん、おお、あ、ちょっとなんかどこか押さえるんだね、これをね。そう、ここに押さえるのがある。これで、これをここに、あれは、あ、なんかやってるぜと思ったけど、これは実はあったかい。新しいから硬くて、うん。あ、つけて、うん、つけてきてる感じかね。どれ？ん？そこに、それは上だ。上か。うん。お前ちょっと首上げてみ。首上げてみ。引き回したら大丈夫か。うん。いや、もう食べ終わったから、なくなったから大丈夫かも。歩き出す。そして向こうに戻っていくかも。まあ、これで着いた感じはわかるからいいかな。着いたらさ、ちょっとここ苦しくなるからね。うん。首が着いたらこんな感じになりまーす。ちょっとさ、お礼状を書くのにさ。あ、そうだそうだ。ちゃんとした写真を撮りたいね。うん、ちゃんとした写真を。お前、ちゃんとした写真を撮りたいんですけど、ちゃんとしてくれ。今か。今がチャンスだ。できた。かっこいい。かっこいいけど、あなた雪舐めてんの。首あったかいさあちゃん。2月ぐらいにはね。うん。2月は寒いから。うん。今から暖かくして。今日ずいぶん膝曲がってんの。寒いからか。うん。
うん、やっぱりちょっとあまりつけたくないのかもね。うん、氷舐めてる。氷舐めてんの？雪舐めてんの？ピロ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 。かわいい。水の風車にあったよね。うん、あったあった。雪で遊びたいんだな。雪食べてて気持ちいいのか。まあなんか。どっちもだもんね。うん。まあ冬になるといつもそうだ。そうだね。からね。ちょっと歩いてみていい。それに一生懸命だ。まだ舐めんの。鼻が、北海道が大雪だ。寝るかも。大丈夫だと思うけどな。仲間のところに行った。なんか雪が眩しいからなかなか暗くなっちゃうね。どうしてタップしたからだね。タップしちゃったから。かわいい。この人